んは、また適当に伝わってもらいます、はい、今日かなり遅く来たのに2番手というもっと来てるかと思っていました、はっきり言ってもう皆さん忙しいようで、ね、皆さん忙しいのかどうなのか知らないけど、選挙終わったら冷めちゃったらっていうのはちょっとまずいんじゃないですか ね選挙終わってもこれからだっていうことですよ、これから。そうですよ、本当ですよ。原発なんか私は詳しくは知らないけど、とにかく放射能は怖いね、放射能は怖いってことですよ。まあ話をしても大した話ができないんで歌にします。まず替え歌からいきます。四季の替え歌。春を愛する人よ、放射能は怖い。スミレの花の色を変えてしまうよ。夏を愛する人よ、放射能は怖い。硬い岩も通り抜ける、放射能の怖さ。秋を愛する人よ、放射能は怖い。枯れ葉のたまるところに放射能もたまる。冬を愛する人よ、放射能は怖い。雪解けの水が汚染水増やす。ララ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 。原発なくそう。ララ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 。原発はいらない。そういうことで。素晴らしい。芸風変えたんじゃないの？芸風変えてないよ、別に。変えてませんよ、全然。全然変えてないです。芸風は変わってないですよ。もう、こういう芸風しかないんだから。沢田研二の替え歌に行きます。東電も政治家も嘘つき隠蔽売国奴、ほら吹いてボロ儲け、御用学者が舞い上がる。やめろやめろよ、原発いらないぜ。やめろ、電気は足りている。また沢田研二の歌に行きます。今日まで総理は世界で一番厳しい審査に合格したというけど、涙色した福島の事故を、無視して消そうとしている。僕らは許さない、また嘘をつく。総理は国民の声を無視して放送してる。耳障りのいい言葉で騙そうとしたって、絶対に騙されはしないぞ。国民をバカにするな。何が何でも再稼働反対。何が何でも再稼働反対。もう一回ジュリーの歌で。ジュリーの歌シリーズできますから。それあとは曲でジュリーの歌できます。似合うはずもない総理の椅子、
噂だけじゃないぜ。安倍過ぎていては息もできない。時計の針を止めて、知らず知らずに決めてる閣僚大臣、はじめからだいぶずれてるのはけ、恥も常識もありゃしねえ。右翼の防衛大臣、安倍のバッバチューズイン、安倍のバッバチューズイン。そういう声でしたよ。いいじゃないですか。もうちょっと歌いやすいといきます。坂本九の明日があるさの替え歌できます。炭酸ガスをこれ以上増やさぬためと言いながら、増やし続ける、増やし続ける、猛毒放射能。明日がない、明日がない、原発じゃ明日はない。地震大国日本には揺れないところはありゃしない。大地震や大津波じゃ原発は持ちゃしない。明日がない、明日がない、原発じゃ明日はない。安全対策万全と自己隠しに出たかいざん、被爆労働、被爆労働、増やすのはもうごめん。明日がない、明日がない、原発じゃ明日はない。うるさあまるだ、再処理だ、リサイクルを叫んでも核のゴミが、核のゴミがどんどん増えるだけ。明日がない、明日がない、原発じゃ明日はない。炭酸ガスをこれ以上増やさぬためと言いながら、増やし続ける、増やし続ける、原発が54基。明日がない、明日がない、原発じゃ明日はない。ありがとうございました。暑いな本当にもう、それじゃ あのちょっと違ったところで、まあこれも替え歌ですけど、誰の替え歌だったかな、ちょっと忘れちゃったな。長い夜を 歌った人って誰でしたっけ。松山千春の歌で、長い夜の替え歌じゃなくて別の歌ね。どんなに目を凝らしても見えない放射能。誰かが安全と言っても信じることはできない。
ためらわず灰色にすればいい。すべての原発がなくなるよ。僕は歌い続けるこの歌を。どれほど耳を澄ませば謝罪の言葉が聞こえるのか。誰かが作った原発、事故が起きたら責任を取れ。もちろん東電任せじゃなく、オールジャパンで収束にあたれ。すべての原発がなくなるよ。僕は歌い続けるこの歌を。ということですね。それでは下校管理の方といきますかね。どこの誰かは知らないけれど、みんな一緒に叫ぼうよ。民主主義を取り戻そう。国民の声が一番だ。ゾンビのように現れて、ヒトラーのようなことをする。暴国怪獣アベラを倒そう。暴国怪獣アベラを倒そう、ね、アベだけじゃないんですよ。アベラですよ。アベラ、あ、なるほど、ね、なるほど、そういう意味ですよ。なるほど。で、だいたいゴジラとかのラがつくと怪獣なんですよね。キングギドラとかね、ゴジラね、なんとかモスラ、みんなの怪獣にはラがついてるんですよね。で、最近は新ゴジラなんていうのができたらしいけど、この前テレビで見てたのは、だいぶ私が子供の頃見てたゴジラとはだいぶ違っているなっていうのは感じてますけど。まあね、まあ、うん、私昭和29年生まれで、ゴジラが誕生した年に生まれたんです。なるほど。で、第一作目のを見たら、かなりあの放射能の放射能水爆実験によってあのゴジラが生まれたということなんですよね。で、 かなりあの科学者らしい人が、三葉、これは三葉虫の化石だとかね、いろんなことやってたんですよね、映画の中で。そういった ある意味ちょっと水爆に対してのっていうか、放射能に対しての批判的な映画なので、最初の方がだんだん娯楽性を持ちて、キング、あの、なんだ、キングコングはと戦うたびね、いろんなことしだしちゃったけど、敗戦になってね、敗戦をしていかないといけない。なんかおかしいんですよね。だんだんおかしくなって、あのハリウッド版になると恐竜みたいなゴジラになってきちゃったかな、ね、ハリウッド版のはいただけないね。ちょっとね、だんだん変わってきちゃって、ゴジラってイメージがね、今しないんだよね。新ゴジラってどんなのか見てないけどね、私の想像するのとは絶対違うと思います。今度のなんか良さそうな気がするね。あ、そうですか。今度の良さそうなんですか。多分。前より良くなったみたい。前より良くなった。あ、そうですか。そう。だんだん。昨日発表されたのが新アベラですね。昨日発表されたのが新アベラだ。あ、そうですね。新アベラですね。新アベラ。そうですね。新アベラですね。新アベラですね。実は。本当、もう新アベラ、新アベラですね。もう一曲ぐらい歌おうかな。言っちゃってくださいよ。何しようかね。アベラやっちゃったからな。アベラやっちゃったから。あれ全然出てこないな。こうかやるか、こうか。
何だろう、効果の変えた、効果の変えた、効果知らないもんな、俺の効果どこの効果だか誰も知らないんだよな。いいですよ、元歌が分からないけど、元歌が分からないっていう珍しいパターンですね。あ、でもな、元歌から歌おうか。あれは忘れちゃったな。何だっけな、効果忘れちゃったな。効果忘れちゃったな。俺たちももっと知らないしね。助けはなれない。僕らに聞かれても困るよ。そうだよな、そう困っちゃうね。それじゃあね、糸満にしますか。入ろう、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 入ろう。光る海、光る大空、光る大地、つかお無限の自然エネルギー、灰色宮殿マン、何よりも安全に、灰色胸を張れ、原発灰色、入ろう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 。オリジナルやるか、オリジナル。オリジナルやります。オラガ村の夏祭り、笛はピヤラ、太鼓はどんどこどん、みこしの掛け声、入ろう、入ろう、入ろう。村中みんなで半原発で、もっともで、もっともで、入ろう、入ろう、入ろう。ねえ、おかしな、おかしな 歌しか歌ってないけど、まともな歌歌えないっていうか、あのコマーシャルソング歌わせてくれる？あの全身座のコマーシャルソングを勝手に作った。全身座、あの10月に調布で公演やりますけど、太鼓どんどん、井上久志原作、音楽泉拓、それの、コマーシャルソングを勝手に作りました。旅は道連れ夜な酒、日本橋後にして一難去って、また一難、太鼓どんどん、太鼓どんどん、せーの、すけと桃八の道のく珍道中、太鼓どんどん、太鼓どんどん。あのね、これね、清之助っていうのが主役なんでね、で、桃八っていうのは太鼓持ちなの。それで2人があの東北地方をあの、まあ、旅する、珍道中をやるということで、そういうふうに 歌を作ったんです。勝手に作ったんです。向こうから依頼はないです。だから一銭ももらってません。次の人いないの？やらない？え？無理無理。え？なんか何じゃあそうならねえんだな。なんか。じゃあスタバの秋って私の作詞曲は河原浩二さんという人が作った歌います。あの事故がなかったら。あの事故がなかった青い空と風に揺れる稲穂がいつ帰れる、いつ帰れる、思い出す双葉の秋。あの事故がなかったら
あの事故がなかったら国会の前に来ることはなかったろ。いつ帰れる、いつ帰れる、見上げる東京の空。あの事故がなかったら、あの事故がなかったら、家族一緒に暮らしていただろう。いつ帰れる、いつ帰れる、忘れれないあの日。いつ帰れる、いつ帰れる、見上げる東京の空。いつ帰れる、いつ帰れる、見上げる国会前の空。あの、さっき記者のが歌うまいです、あっき言って私の歌より作曲者の方がうまいって思います、はっきり。それでは、先ほど広島の、あ、広島のあれないな、今原爆のあれのこと言ってたけど、この歌はあのなんか広島の方の歌で、広島のある国出て、あのなんとかなんとかなんとかさとしさんっていう人が作詞作曲で結構有名になってる曲なんだけど、広島のある国で、知ってますか知らないですか。それを歌わせてもらって、あの最後にしたいと思います。8月の青空に今もこだまするのは若き詩人の叫び、陶器被爆者の声、あなたに感じますか、手のひらのぬくもりが、人の悔し涙が、生き続ける苦しみが、私の国と他の国の人の命は同じ、この青い大地の上に同じ生を得たのに、広島のある国でしなければならないことは、灯る戦の火種を消すことだろう。この歌知ってます？知らない。あのアルタ前でね、私よりもっと上手い人が歌ってますけど私はそこで聞いて、あ、いい歌だなと思って、これ2番もあんだけどね、2番ちょっと歌詞ちょっと忘れちゃってるからあんまり歌いませんけど、1番だけにしてきますけど、一度アルタ前に来て、あの聞いたらいいと思います、うん、上手い人が歌ってますんでね私より全然上手い人が、あそこの金曜のあの耳坂のとこでも私より上手い人が、先ほどの古川の秋を歌ったりもします。そこでもちょっといい歌ありましてね、福島を繰り返すな、あ、これを最後にしようか。私の願いはささやかなもの、子供たちの笑顔がずっと続きますように。だから原発を止めよう。原発はいらない。福島を繰り返すな。
福島を繰り返すな。非常にいい歌だなって。これ作詞作曲が女性の方で結構うまいなって思いました。でその人が歌う方が全然私の歌よりもうまいですみんな私よりうまいですスーさんにしかできないことがあるから。あ、私の私にしか歌えない歌を歌いましょう。そう、あのあそこでも海坂のとこでも私にすぐ私ばっか歌わされるっていう、他の人は王しか言わないっていう、そういう歌。それ歌います。怒りの拳を上げよう、半原発の声を上げよう、原発再稼働反対、原発輸出反対、許さないぞ仙台原発再稼働。止めろ止めろ今すぐ止めろ、絶対止める。止めろ止めろ今すぐ止めろ、絶対止める。怒りの拳を上げよう、半原発の声を上げよう、原発再稼働反対、原発輸出反対、許さないぞ高浜原発再稼働。灰色灰色灰色の大合唱、灰色灰色灰色の大合唱。怒りの拳を上げよう、半原発の声を上げよう、原発再稼働反対、原発輸出反対、許さないぞいかた原発再稼働。灰色灰色灰色の大合唱、灰色灰色灰色の大合唱。あんまり声の中心良くないなすいませんね、ありがとうございます、はい。